引き裂かれていた家族らが1年越しの再会を果たしました。プーケットの解放に向けまして7月1日に予定通り実施する、そのような発言が。こんにちは、人生に楽しい旅をすみやきです。今回はタイも含めて世界には開国に向けて動き出している国々があります。そんな国々の現在の状況についてお話しさせていただきます。今回お伝えするポイントは、まずは1つ目、フランスが規制緩和をすることを発表しました。そのことについてお伝えさせていただきます。そしてもう一つは開国を始めた国々、そちらについてお伝えさせていただきます。そして3つ目はタイでプーケットの話がありました。プーケットの開放について延期になったりとかキャンセルになったりとか、そういったことはなく7月1日からプーケットは開放する、そういった話が入ってきました。その情報についてお伝えさせていただきます。今回も2021年の海外渡航についていろいろと情報をお伝えしていきますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか出入国情報とか世界の最新情報をお伝えしています。刻々と移り変わりゆく海外渡航事情、そういったもの、最新情報をお伝えしていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それでは今回の内容、一つずつお話ししていきます。まずはフランスの話題からお伝えしていきます。こちらの記事をご覧ください。フランス規制緩和についての記事になります。フランス政府は新型コロナ第3波のピークが過ぎたとして、来週から小学校を再開するなど規制を段階的に緩めると発表をしました。フランスでは今月4月の初めには1日の新規感染者数が6万を超すような、そういった日もあったんですね。ただ4月22日にはおよそ新規感染者数が3万4000人まで減っているような状況だということです。フランスの首相は会見で、新型コロナの第3波はピークを過ぎ、入院患者数などの状況は改善する見通しだと説明をしました。そして来週から幼稚園や小学校の対面授業を再開し、そして現在は原則として日中の移動を自宅から 10km 圏内と、そのような制限を設けているんですが、来月3日からはその制限を解除する、そういった見込みだと明らかにしました。一方、飲食店のテラス営業を再開するかどうか、また午後7時以降の外出の制限を解除するかどうかについては来月中旬に判断すると、そのように話しているということです。EU では今年の夏にワクチンパスポートを認めて、それぞれの国々がワクチンを打った人たちはある程度行き来がしやすくなる、そのような体制を整えようとしています。アラバマ大学のワクチンと感染症の専門家であるデイビッド・フリードマン氏は、旅行についてアメリカ国内もしくはヨーロッパ旅行は比較的早く可能になるだろう、そのように予測もしております。そのような2021年の未来に向けて規制緩和がされたりとか、 EU ではだんだんと行き来が再開されるような、そのような政策が取られていくんじゃないかと思われます。それでは次はオーストラリアとニュージーランドの話題になります。こちらの記事をご覧ください。オーストラリア、ニュージーランドとトラベルバブル19日より開始、そのような記事になります。トラベルバブルというのは、感染者が少ない国同士で自由に隔離なしで行き来をし合いましょう、そのようなシステムになります。そのような契約をオーストラリアとニュージーランドが結んで、そして自由に行き来ができるようになりました。4月19日、ニュージーランドとオーストラリアとの間でお互いの国を隔離なしで往来できるトラベルバブルがスタートしました。それぞれの国の空港では引き裂かれていた家族らが1年越しの再会を果たしました。ニュージーランドのアーダーン首相は、過去12ヶ月の間、感染抑制に成功したことによってトラベルバブルを実現することができたと述べています。このトラベルバブルの実現によって今年は最大で10億ニュージーランドドル、約780億円の経済効果が見込めると発表をしています。またオーストラリアのカンタス航空は、ニュージーランドとのトラベルバブルが開始したことにより航空便の需要が増加したことから増便を決定しました。今後ピークを迎えるスキーシーズンには、スキーリゾートであるニュージーランドのクイーンズタウンへの路線を過去最高の1日3便に増やす意向を示しました。カンタス航空のオーストラリア国内線も順調に回復しており、6月までにはコロナ以前の9割まで回復する見込みがあると発表しております。それでは次の話題です。シンガポールと香港の話題になります。こちらも隔離なしでの行き来が再開する予定です。こちらの記事をご覧ください。シンガポールと香港、5月26日より隔離なしでの相互往来が可能に、そのような記事になります。シンガポールと香港は5月26日より入国後の隔離措置を免除した相互往来を再開すると発表をしました。このシステムについては、初めは専用のフライトを1日1便運航して、
旅行者数も1日あたり200人程度に限定をするということです。そして感染状況がそれでも安定しているというような、そのような結果が出れば、そのシステムを開始した半月後、6月10日より増便をされるということです。こういった隔離なしで行き来ができるトラベルバブルに関しましては、アジアではすでに台湾とパラオがツアー客に限って隔離なしで行き来ができる、そのような政策を実施しております。このような形でアジアやオーストラリア、新規感染者が少ない国々はそれぞれ行き来を再開してきております。また、ワクチン接種率が高いイギリスですとか、そういったところは新規感染者数が急激に落ちてきております。また、アメリカも急激に落ちており、イスラエルも新規感染者数は相当少なくなってきております。今後、こういったワクチン接種率が高い国々から海外渡航が随時次第に再開されていくんじゃないかと思われます。それでは日本のワクチンの状況はどうなのか、そちらを見ていきたいと思います。こちらの記事をご覧ください。田村厚生労働省は25日のフジテレビの番組で、65歳以上の高齢者に続いて予定している一般の人への新型コロナウイルスのワクチン接種時期をめぐり、今年の7月中の開始についてワクチンの量次第では可能性もある、そのように述べました。また、この後出演した NHK の番組では、アストラゼネカ製のワクチンなどについても早ければ5月中の承認もあり得る、そのように話したということです。現在は日本ではファイザー製のワクチンだけが認められている状況になります。それに続いてアストラゼネカ製のワクチンも近々認められる可能性がある、そのような話だということです。ただ、アストラゼネカ製のワクチンに関しましては血栓ができる可能性があるということで、ヨーロッパでも話題になっておりますので、少し気をつけなければいけないワクチンじゃないかなと思います。そのことについてはこの動画で話しておりますので、もしご興味がありましたらご覧ください。ファイザー製のワクチンはまだアストラゼネカ製よりかは副作用は少ないと思うんですが、アストラゼネカ製は少し気をつけた方がいいのかもなと思います。それでは次、タイの話題に入っていきます。タイがワクチンパスポートの導入を発表しました。タイ政府は4月19日、新型コロナウイルスのワクチン接種者がタイ国外に渡航する際、ワクチン接種者であることを証明するワクチンパスポートを導入すると発表をしました。このワクチンパスポートは特別な理由がない限り1回50バーツ約170円程度で発行ができるということです。このワクチンパスポートには原則本人の署名が必要で、ただ7歳未満の方に関しては両親が代理で署名をすることができるということです。ただ現在タイではコロナの第3波が訪れている状況であり、新規感染者が増えているような、そういった状況でもあります。その中でタイ政府がインドなどの国々に対して入国規制の発表をしました。現在インドでは相当急激に新規感染者が増えてきているような状況です。この新規感染者の増加が止まらなく大変な状況になっております。これを受けましてタイでは新型コロナウイルス変異株がタイ国内に広がるのを防ぐために、変異株が広がっているインド、パキスタン、バングラディッシュからのタイへの入国を一時的に停止すると発表しました。ただ、タイ国籍を持っていれば、インドやパキスタン、バングラディッシュからのタイへの入国は許可されるということです。その場合でも、タイ入国後の隔離期間が21日間となるということです。実際、タイ国内では、1日に30万人以上の陽性者が確認されているインドからの入国を許可しているということについて批判が集まっている状況でした。4月17日にデリーからタイに到着したエアインディアの便に乗っていた乗客149名のうち、インド国籍の7人もが陽性であったということです。そういったことが今回の規制強化にもつながったということです。そのようなタイは現在新規感染者が増えて、そして厳しい規制を取っているような状況なんですが、プーケットの開放に向けまして7月1日に予定通り実施する、そのような発言がタイの副首相からありました。タイ政府は低迷している観光業の再生に弾みをつけるべく、タイ南部の一大観光地であるプーケットで7月1日から外国人観光客の受け入れを再開することを計画しています。この計画に関しましては、ワクチンを接種している人は隔離なしでプーケットに入ることができる、そのような計画になります。ただ、このプーケット再開計画に関しましては、今、タイに第3波が押し寄せていることもあり、延期になるんじゃないか。そのことに関しまして、タイのチュリン副首相兼商務省は4月25日にこのような発言をしました。新型コロナウイルスの感染第3波で感染者の増加が続いているものの、政府としてはプーケット再開計画の変更や中止を考えていない、そういったことを明らかにしました。現在の感染拡大がプーケット再開の障害となりかねないことは理解しているものの、プーケットでは再開に向けた県民へのワクチン接種が進んでおり、
今のところ計画実施の予定に変更はないとそのように話しているということです。プーケット県ではこれまでに10万回分のワクチンが県民に接種をされている状況だということです。それでは現在のタイでのコロナの状況、どういうふうになっているのか、そちらについて見ていきたいと思います。こちらバンコクポストからになります。タイでは4月26日、新規感染者が2048人であったと発表をしました。この新規感染者のうち、海外から入ってきた方から見つかったのは10件だったということです。新規感染者が多かった地域は、バンコクでは901件、サムットプラカンでは110件、チョンブリでは104件、ノンタブリでは97件、チェンマイでは84件だったということです。ちなみに海外から入ってきた方から見つかったのは、インドから最近到着した4件、アラブ首長国連邦、パキスタン、中国、トルコ、ハンガリー、カタール、これらはそれぞれ1件であったということです。タイでは新規感染者、現在2000名を突破しているような状況であります。急激に4000人とか5000人に増加しているというような状況ではないものの、2000人前後のところを今、新規感染者はうろうろしているような状況でございます。このまま減っていけば、もしかすると7月1日、このプーケット再開計画、こちらが実施されるかもしれません。そうすると、それに続いて、パタヤなどの10月の観光客受け入れ計画、そして来年1月のタイ全面開国というそういった計画に向けて弾みをつけるというところにもなるのかもしれません。まだまだコロナのことは予断を許さず、そして翻弄されがちなところもあり、安心できないというところもとても大きいんですが、うまくいけばそうなってくれればなとそう思ったりもします。いかがでしたでしょうか。今回は世界で開国へ向かっている国々、そしてタイの現在のコロナの状況と、そして今後への展望、そういったものについてお話をさせていただきました。今後の2021年、2022年の海外渡航はワクチンありきというような形にだんだんなってくると思われます。世界の各国の政策の方針がそのような様相を帯びてきているんじゃないかと思います。そういった状況に対応するため、日本政府も早く対策を打ち、そしてワクチン接種がどんどん進んでいく、そういった状況になってくれればなと思います。このチャンネルでは今後も2021年、2022年海外渡航に向けて、これからも YouTube いろいろと最新情報を発信していきますので、よければぜひチャンネル登録してみてください。そしていつもいいねやコメントをいただいている方々、いつもありがとうございます。これからもお役に立てる情報をどんどん発信していこうと思います。今回もこちらの動画をご覧いただきまして、どうもありがとうございました。